14時間前ボーンマス戦で負傷したケイン、写真、イコールゲッティイメージズ撮ってな。ブは14日、イングランド代表 FW ハリー・ケインの負傷離脱をクラブ公式サイトで発表した。ケインは、11日に行われたプレミアリーグ第29節のボーンマス戦で先発出場したが、手のボスニア・ヘルツェゴビナ代表 GK アスミル・ベゴビッチとの接触で右足首を負傷。前半34分に途中交代を余儀なくされていた。検査の結果、右足首の外側靭帯を損傷しており、4月にチーム練習に復帰する見込み、だという。当選手は、昨年もほぼ同じ3月12日に行われた FA カップ準々決勝のミルウォール戦で右足首の靭帯を損傷し、約4週間離脱。2016年9月にも同じ箇所の怪我で7週間もピッチを離れていた。これにより、同選手は17日の FA カップ準々決勝スウォンジー戦や、イングランド代表のオランダ代表戦、23日、とイタリア代表戦、27日、も欠場が決まった。ケインは今シーズンの公式戦で38試合に出場し、35ゴールを記録している。プレミアリーグでは、リバプールのエジプト代表 FW モハメド・サラーと並ぶ24ゴールで得点ランキング首位。欧州リーグ最多得点者の座をかけた、ゴールデン州、争いも繰り広げてい。たが、怪我により得点王争いからも一時離脱を強いられることとなった。ツイートシェア